こんにちは、しょうこです。毎週様々なホテルで過ごすアラサー OL です。今回も皆さんにホテルステイの様子をお届けします。それでは、どうぞ。今回はランドマークタワー内に位置する高層ホテル、横浜ロイヤルパークホテルに行ってきました。2025年3月末に一時営業を終了し、2028年以降にリニューアルオープンする予定のホテルです。リニューアル後の新しい姿を楽しみにしつつ、一時営業休止前に訪れてみました。ホテルまでの行き方はこちら。詳細を確認したい方は動画を止めてご確認ください。14時半ごろホテルに到着いたしました。今回はスカイリゾートフロアザ・クラブを予約したので、66階のレセプションでチェックイン手続きを行いました。受付カウンターは2カ所だけなので、少し早めに到着することをお勧めします。祝日だったこともあり、私たちの前には2組待っている状態でした。手続きをしていると、なんとホテルからハンカチをプレゼントしていただきました。今回は一緒に行った方の誕生日のお祝いで宿泊しております。15時チェックイン、66階の6630号室です。それではルームツアーからスタート。釘刺した瞬間に開いた。今回宿泊したのはザ・クラブコンフォートダブルのお部屋です。キャワの棚。こちらのドアオープン。クローゼットになっていて、上にバスローブが乗っています。ハンガーラックには消臭スプレーがかかってます。サイドにはシューブラシと靴べら、シュークリーナーがかかっています。クローゼットの足元にはスリッパが置いてあります。それでは恒例のスリッパのふかふか具合チェックしていきたいと思います。そこは結構薄いかもしれない。布地で、布は結構タオル生地って感じのスリッパになってます。こちらの棚1番目は入ってなくて、2番目がランドリーバッグとランドリー伝票が入ってます。3番目が金庫になってます。金庫にはなんとコンセントもあります。パソコンとか充電しておきながら保管することができそうです。クローゼットの反対の扉開けます。こちらが水回りになっています。洗面台はこんな感じで、ドライヤーとティッシュ、ハンドソープ、コップ、アメニティボックス、ハンドタオルが置いてあります。で、こちらにフェイスタオルかかっていて、足元にはカゴのバッグとゴミ箱が置いてあります。ドライヤーはこちら、パナソニックのイオニティです。横浜界隈イオニティのドライヤー多い気がする。モードはあんまりないやつだね。ターボとドライとクールのドライヤーになってます。コンセントは2口ありました。ドライヤーしながらアイロン温めてって朝の準備がはかどりそうですね。これコブって読むの？コブって読むの？やつです。こっちからメイク落とし、洗顔料、化粧水、乳液になってます。こちらのバックスオープン。ドゥン。1つ目ボディタオルです。オーガニックっぽい感じの生地。網目大きめの結構長いやつです。中洗いやすそう。こちら歯ブラシ。歯磨き粉は小さめ。歯ブラシはこの細いの。毛が細いというか先端が結構尖ってるので磨きやすそうです。ちょっとスカスカかな。ヘアバンド。ヘアバンド？ヘアバンド？ヘアゴムか。ヘアゴムです。なんか独特じゃない？この生地感。ちょっと独特なヘアゴム。跡がつきづらそう。バニティキット。薄手のコットン2枚と綿棒が2本入ってます。薄手だけど結構このコットンしっかりしてるかも。続いてこちら。ヘアブラシ。本数は少なめかもしれない。折りたためるから持ち運びには良さそうですね。カミソリ。シェービングクリームも一緒に入ってました。こちらのカミソリは3枚刃ですかね。2枚刃 2.5 みたいな。多分3枚刃。あとはこれロクシタンがね4本入ってんの。手がでかくてよかった。全部ジャスミンの香り。ロクシタンのジャスミンの香りので、シャンプー、コンディショナーで、これがボディーソープか、シャワージェル、ボディーミルクの4本が入ってます。お風呂はユニットバスタイプで、オーバーヘッドシャワーはついていません。ウォータープレッシャーチェック。水圧をチェックしていきたいと思います。マックスじゃないと思う。熱っ。水圧良好。モード変更はないです。熱い。これ自分でさ、あれだよね、多分。水とお湯調整するやつじゃない。でもまず出てるじゃん。この状態でこれ上げるとシャワーになる。水回りの隣に全身鏡があります。ベッドはシモンズのベッドです。サイドテーブルには客室電話があって、ベッドの横にはコンセント一口、USB ポート一口、
なんだこれは。あ、読書灯のボタンですね。読書灯がこんな感じです。逆のサイドテーブルにはメモ帳とペン。あとこれカーテン開けたり閉めたりできるやつ。電気も消したりつけたりできるやつ。アラームもつけられるよ。で、こっち側にもコンセントと USB ポート一口ずつあります。こちらは加湿機能付き空気清浄機です。そのお隣にはライトと椅子が置いてあります。そのお隣がデスクです。デスクのライト。お、結構調整が効くな。テーブルの引き出しにはトラベルという雑誌が入っていました。こちらのテーブルの横にはコンセント一口、USB ポート一口、あと有線 LAN が一口あります。で、ティッシュとスピーカーが置いてあります。坊主って読むんだっけ。こちらの棚はドリンクコーナーになってます。ネスプレッソのカプセルが4種類置いてあって、クリームパウダー2つと砂糖が2つですね。やっぱなんでさ4つあるのにさ2つずつしかないんだろうね。不思議。空段にはコーヒーカップとスプーン、ソーサーが置いてあります。一番下の段がネスプレッソマシンと、あとケトルですね。象印。ここには海外のもさせるコンセントと、あとイヤホンジャック。イヤホンジャック？テレビの音が聞けるのかな？ USB ポート2つ、あと HDMI のポートが1つ。この薄いところには卓上鏡が置いてあります。さっきのテーブルでメイクしようと。こちらの引き出しにパジャマが入ってます。ベッドの真正面にテレビがあって、こちらのテレビ YouTube も見れるものになってます。テレビの下には景色の紹介とかホテルのご案内とかいろいろ冊子類が置いてあります。足元にはゴミ箱も置いてあります。こちらにはグラス類が入ってます。ワイングラスとか、あとはマドラー、栓抜きなどが置いてあります。下の段は湯飲みと、あとお水ですね。こちらのお水無料です。そしてこのちっちゃい玉手箱みたいなやつ、ティーバッグが入ってます。茶色なのにグリーンティーだ。紅茶かと思った。グリーンティーと、待って、グリーンティーだ。ローストね。緑がグリーンティーで、こっちの茶色いやつはローストグリーンティーだそうです。こちらの足元に冷蔵庫が入ってます。ミニバーになっています。アサヒ、スーパードライ。あと一番搾りもある。ミニッツメイドのオレンジ、多いお茶、コカ・コーラ、ポカリスエット。ヒットカット、おつまみミックス。超ヤウメッシュ、レモンド、トリスハイボール、ほろ酔いのカシスとオレンジ。結構バランスよく入ってますね。ルームバー、こんな感じの金額になってます。まあ、コンビニも割と近いからね。どうなんですかね。部屋出るのめんどくさい人は、これで済ませるのもありですね。氷の注文はルームサービスまたは客室係にて受けたまりますだそうです。無料です。ルームツアー最後となりましたが、部屋からの眺望を見ていきたいと思います。カーテンオープン。景色がやばすぎるインターコンチを見下ろしております。観覧車がちっちゃく見える。こうやって見ると結構止まったなって思いますね。カハラでしょ。あとはインターコンチ、ベイホテルも止まったし、ピア8。17時頃クラブラウンジに行きました。クラブラウンジも開放的な景色が広がっています。パンやスナック類、スコーン、クッキーなどが用意されていました。ホテルメイドのサンドイッチやミニケーキもいただくことができます。サンドイッチとパンナコッタが特に美味しかったです。飲み物はパインジュースをいただきました。19時頃、クラブラウンジはイブニングタイムに切り替わっていました。こちら、クラブラウンジを上から撮った映像になっているんですが、クラブラウンジはそれほど広くはありません。アルコールを片手に夜景を楽しむことができます。ノンアルコールの飲み物も充実しているので、お酒飲まない方も楽しめると思います。なんと、横浜ロイヤルパークホテル内のレストランのメニューもいただくことができます。キッシュやマリネなどの洋風オードブル、チーズ、ミックスナッツ、小鉢などが用意されています。この日は68階のフレンチレストランル・シエール、日本料理の式亭、中国料理の公園の料理がありました。どれもとっても美味しかったです。なお、こちらのクラブラウンジは18時以降は小学生以下のお客様の入場はご遠慮いただいているそうです。21時頃お部屋に戻ってきました。就寝の準備です。お風呂を溜めていきたいと思います。お風呂が溜まったので入浴剤を入れていきます。これは友人の結婚式でもらった福島の飯坂温泉の入浴剤です。浴槽は167センチの私でも足を伸ばせる広さがありました。どれかの動画で165センチとちょっと無意識にサバ読んでた動画があるんですけれども、私実際は167センチありますパジャマは上下別のタイプになっています。
次の日に向けて寝ます。おやすみなさい。おはようございます。2日目の朝です。8時頃クラブラウンジに朝食を食べに行きました。クラブラウンジでの朝食は7時から10時の間提供となっています。シェフが目の前で仕上げてくれるオムレツや神奈川県産野菜を使ったサラダをはじめ、スープやカレー、毎朝ホテルで焼き上げるパンなどビュッフェスタイルで用意されています。オムレツにはトッピングを自由に選べるのですが、私は全部のせを選びました。ソースにはデミグラスとケチャップがあります。オムレツはもちろんのこと、私的には豆乳スープがとっても美味しかったです。普段は朝ごはんを食べない私なんですが、ついつい食べ過ぎてしまいました。11時頃またクラブラウンジに行ってきました。この時間帯はティータイムになっています。ティータイムは連泊しないとゆったり利用できないので特別感が増しますね。メニューはスナック類が中心になっていますが、私たちが訪れた時には貸し切り状態で利用することができました。15時頃アフタヌーンに切り替わったのでまたクラブラウンジ行ってきました。メニューは1日目と全く同じです。17時頃ランドマークスパに行ってきました。スカイリゾートフロアザ・クラブに宿泊すると滞在中何度でも無料で利用することができます。国内外でラグジュアリースパを展開するクレドインターナショナルグループが運営するウェルネスに特化した天空のラグジュアリースパです。こちらがカフェですね。12時から20時半までの営業になっています。ラストオーダーは20時です。英国調の落ち着いたカフェでエステプロラボとのコラボメニューが楽しめます。こちらはジムです。結構広さがあり、テクノ事務社のハイグレードマシンが設置されていました。そしてスカイプール、富士山を望む全長20メートルのプールがあります。水中音響システムを備えているらしくって非日常的な開放感を味わうことができます。こちらはプールサイドにあるジェットバスになってます。リラクゼーションルームもあり、テレビ付きのリクライニングチェアがあってみなとみらいの夜景を一望しながらリラックスするっていうのもいいですね。他にもドライサウナ、ジェットバス、シャワーブース、水風呂もありました。パウダールームは広々とした空間で個室も完備されていました。19時頃イブニングタイムを楽しみにクラブラウンジに行ってきました。イブニングタイムもメニューは基本的に前の日と同じです。この日は68階のフレンチレストランル・シエールのメニューはなく、日本料理式亭と中国料理の公園の料理は1日目と全く同じものです。21時頃お部屋に戻って部屋のネスプレッソマシンを使ってコーヒータイムを楽しみました。後輩たちにもらったカステラもいただきました。最終日も楽しみたいと思います。おはようございます。3日目の朝です。8時頃またクラブラウンジで朝食をいただきました。朝食も2日目と同じメニューでしたが、種類が豊富なので違うものを楽しみました。楽しい時間はあっという間に過ぎますね。部屋はコンパクトでしたが景色が抜群のホテルでした。こちらはおまけですが、今回は誕生日のお祝いだったので、先日行ってとっても良かったジョエル・ロブションのケーキを買ってお祝いさせていただきました。安定の美味しさですね。このチャンネルではアラサー OL がいろいろなホテルの滞在記を配信しています。よかったらチャンネル登録と高評価をよろしくお願いいたします。次回は自然豊かな箱根の景色と温泉を楽しむことができる箱根芦ノ湖花織を訪れる予定です。最後までご視聴くださりありがとうございました。